お待たせいたしました。発車いたします。府中、京王八王子方面お越しのお客様、お向かいは3番線ホームでお待ちください。新宿方面お出かけのお客様、階段を上りまして、4番線側ホームからの電車をご利用ください。